おいそこんにちは、あめです。今回はパワーアップキャラを見ていきます。で、正月はまたちょっと置いといて、今回はですね、年末年始スーパーゴッドフェスが開催されますよということで、これについてだけね、的を絞っていこうかなと思います。年末年始スーパーゴッドフェス、まあ毎年恒例って感じですかね、開催されますよと。まあ、スーパーゴッドフェスということで、石は10個商品になってまして、ちょっとまあ美味しいところがありますよと。ガチャの、ガチャドラが出た時におまけでガチャプラスで引けますよって感じになってます。で、こんな感じで、もう2位から今実装されているガチャドラは全て、まあ、9以外ですね、出ますよといった感じになってまして、2連が当たった場合はフェス限確定ガチャが2回引けます。その他のガチャドラ3回以上が出た場合は、ラインナップ2のねところから出ますよと。でラインナップ1がこれですね、もうフェス限だけ、これが2連ガチャドラのおまけですね。この中から2体ランダムで出ますよと。まあかなり多いですね。で、その他のガチャドラが的中した場合にはプラスアルファでこの中からどれかが出ますよって感じですね。まあ季節限定のキャラクターとかも含まれているような感じになっております。でこの中にもフェス限とかも入っているような感じですね。はい、ということで、まあプラスアルファのガチャがもしかしたら引けるかもねっていうところになっております。で、でですね、ラインナップこんな感じですね。ガチャドラがまあかなり確率的には低いと思います。 0. 何ぼかなみたいな、 0.1 とかですかねっていう感じで、おのおのがいまして、ラインナップはこんな感じですね。季節系のキャラクターって言ったらいいですかね。季節系だったりとか、まあ、バンド系だったりとか、はい、まあ今年実装されたようなキャラクターたちがいろいろいますよといった感じですね。なのでこの辺とかもなんかプラスアルファで欲しいなみたいな、季節はスルーしたからな、ここでちょっと持っておきたいなみたいな人は、まあちょっと引いてもいいのかなとは思うんですけど、まあ何しろ鬼滅も一緒にやってるので、またその話は別途やります。で、こいつがいるんですよね。こやつがいるんですよね。こん中でもうトップクラスに多分人気を誇ってるかもしれないというか、まあ、強いと言ったらいいかな。まあ、グランエルブとかももちろん強いんですけど、サポート的なサブ性能で言うとあいつめちゃくちゃ強くて、なので、まあ、スーリア目当てで引く人もいるぐらいのレベルだと思いますよ。はい。そんな感じですね。で、確定ガチャもね、また再販されます。はい。そんな感じですね。で、まあ一旦この程度で、はい。この情報は置いておこうかなとは思います。うん。あとはまあ、ストーリーダンジョンも登場しますよとか。で、モンスター交換所にもね、グリゴリーとかもみんないますよ。多分みんないると思うんですけどね。あの時いた交換所のキャラはみんないると思ってます。はい。ということで、今回はね、メインはね、ここじゃなくて、強化内容を見ていこうと思っておりますので、よろしくお願いします。はい。じゃあ、行きましょうか。まず、非属性ですね。アイドルグループハーツです。変わった点は、ステータスが上がっていること、3段スキルで、上限値が60億になったぐらいですかね。その他変わってないよね。うん。なので、まあ、ビビたる強化かなといった感じになっておりますので、はい。で武器がすごくいいなって思いました。僕はこのキャラクター泥鏡がプラスになりました。これいいよね。もともとこんな感じ泥鏡はちっこかったんですけど、もともとリラチェン武器で泥鏡漏れるよっていう話で、そもそもね、まあまあ使い道はあってもよかったんですが、泥鏡がプラスになったことで、まあより使いやすくはなったかなって感じですかね。スキブも漏れて不意も漏れるので、場合によっては全然リラチェン武器最前線で使う可能性あるかなと思いますので、まあリラチェン武器のスキブ武器とか持ってない方は確定購入、確かこいつも確定だね、その辺買うのもまあなしでもないかなみたいな感じですけどね。まあちょっとそのために2400円とかなんか払うのはうんって感じかもしれないけど、はい。で、レイランです。スキルがプラスになったりとか、まあ 2way とかついてますけど、まあ、別にね、変身前の 2way ついたところで、まあ、プラマイゼロだろって感じ。まあ、消せない潜在が武器つけなくてもつけれるようになったねっていう利点はあるか。はい。で、変身後に関しましてはですね、ステータス上がってますよと。で、スキル変わらずで、リーダースキル変わってまして、2.3 倍半減ですね。固定ダメージ持ちです。まあまあまあ、今の環境的にも強くは出られるようになったかなといった感じですが、はい。まあ、特にかなって感じだと思います。そんな使ってる人もいないと思うんですけどね、このキャラも。で、こちらは、究極進化の形態の方ですからね。ステータス上がり、スキル内容7ターンスキルで、2ターン最大 HP2 倍の76ですよ。76スキルが追加されたんですね。まあまあ、今の環境的にも、ちょっと欲しいようなスキルにはなってくるかなって感じですね。まあ、まあ、うんって感じだと思います。あとはね、全パラアップの小学生もらってますね。まあ、これはこれでいいと思いますが。まあ、そこまですごいでかい、注目されるほどではないかも。で武器に関しては、これ3色が追加されたのか、火力が一応つけれるようになったよって感じですが、まあ、うん。まあ、うんかな、みたいな。はい、で、武器に関して、スキルプラス、これまあいいっすね。スキルプラス TG 武器ですね。まあ、これはこれで76スキルも据え置きでついてますね、といった感じです。はい。うん。まあ、別に悪くはないんじゃないかなって思います。まあ、今の環境もスキル2個武器が結構当たり前になってきてるので、
で、エキドナサラですね。これも L 字がつきましたと言った感じですかね。で、変身後はステアップ。リーダースキルは、攻撃倍率が40倍に上がりましたよと。コンボ加算は変わってないね。はい。まあ、回復の2コンボがそもそも流行ってないので、リーダースキルって使われることはあんまないかな、みたいな、今のところはね。で、究極進化の形態は、ステアップ、7ターンスキルになってます。スキルが一旦縮まりましたって感じですね。まあまあまあ、まあ、ビビたる強化かなって感じ。あとは、まあ、全パラアップついてます。武器は回復努力をつきました。これはまあ、いいんじゃないですか。もともとね、まあでもね、今ね、毒カンプ、当時はね、いや、この武器最強だっつってね、夏休み俺、エキドナを1位にしたんですよね、当たりキャラとして。で、もう、武器のインフレがすごすぎて。まあ、今でも強いけど、うん、今でも全然使える性能ではあると思いますけどね、3ターン遅延ね。はい、まあ、4ターン遅延とかにもできるんじゃない？だそれだったら、おおってなるかもしれない。回復努力がついたのはまあ偉いですけどね。毒カンプ。まあ、毒武器としては悪くはないですね。まあ、今でも使えるかなって感じですが、ちょっと武器が他のが強くなりすぎているので、ちょっと埋もれてきてる感もありますね。で、うちわに関しては7強プラス操作負荷封印2個1ターン遅延ですね。まあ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 、7強プラス。まあそこまでかな。で、グリゴリーですね。これはスキルターンが縮まりまして、スキル内容は変わっておらずかな。5ターンで打てるようになったのは、まあ、使いやすさは上がったねって感じですかね。まあ、2ウェイが流行れば、ミリーがもっと強くなれば、もしくは別のキャラクターでも、ね、もうミリーを使うでもよしなんですけども、木と火の2ウェイパーが来れば、グリゴリーはね、輝く時があっても全然おかしくはないかなって性能ですね。で、水分岐。10強4つ持ちになってますね。水コンボ強化はもともとプラスか。はい。10強が1個増えたよって感じですかね。圧縮されて。スキルはロック解除がついただけかな。まあ、軽減ループの1枚枠。火力の出る軽減ループって感じですね。まあ、これは色の相性が良ければ編成には全然入ってこれるスペックだと思います。で、バレリアに関しては、スキルは2、4、7個持ち。2、4、6変わってないですかね。L 字がついたよって感じか。はい。で、こちらも L 字がプラスになっており、耐性とかは特にですかね、10強4つに L 字で、まあ火力は上がったねと、スキルが3分になりましたね。3ターンで、まあ円発の倍、円発が倍ループするようになった。で、第3属性をもらえており、スタンプもしており、はい、まあ、円波ループですが、特にかなと。今のところ、今の環境特にかなって感じですかね。チームのリアリティが全員違えば 4.5 倍上がりますよ。ドロップ極消し1個につき 1.5 倍固定10万ずつ上がりますよですけど、まあ、特にかなって思いますね。はい。武器はいいと思いますね。スキブついたんですよね。チーム回復4つにスキブにヘイスト持ちなので、この武器は強いと思います。回復力を盛る分には。とてもいい。たまに使いますけどね。バレリアの武器。回復力盛るのには。以上が水属性です。まあ、バレリア武器とか、ハーツとかのリダチェン武器のドロケをプラスになったのはすごくでかいと思いますが。はい。で、続いて、ガールズバンドトライアングルビートですね。まあ、これも同じような強化でしょうね。上限値60億に上がり、リダチェン武器はドロケをプラスになって、まあ、ドロケをね、どれを盛るかとして使い分けになってくるかな。こっちが確か3600円じゃなかったっけ？どっちかがどっちかで。こっちが確か高かった気がする。はい。ですが、まあまあまあ、ドロケの色によって使い分けかなって感じですかね。で、カリンはこれも同じような感じですね。スキブ、2ウェイがプラスになりまして、で、こちらステアップして、リーダースキルが、まあ、多少ないとも強化されてるよって感じですかね。激減が 77% 軽減になって、回復力4倍ですね。おー、悪くはない。悪くはないですね。色の相性合えばリーダー強いと思いますけど。はい。で、究極進化ステアップ、3ターンスキルで、一旦全員派と操作時間延長です。だから、操作時間延長が追加されたか。まあ、より使いやすくはなったかなって感じかな。はい。スキルターンは縮まってないですね。はい。76リーダーですよと。まあ、操作時間短縮とかのギミック解除としては、一応役割はあるかもね。全員ステアップももらっております。武器に関しては、これが、ドロ強化がこれもプラスになったのか。いいですね。3ターンヘイストもあるので、まあ、悪くはないんじゃないかなと思いますね。まあ、今的な感じだね。現代風な感じがしますね。これぐらいはやってくれないとって感じだと思います。で、うちわに関しては3色がついたかな。まあ、これは回復力盛れる分にはいいんですけど、まあでも、たまに使いたくなるかな。回復力盛りながら毒耐性盛るってなったら。まあ、火力も同時に盛れるようになったので、一応より使いやすくはなってると。で、うちわもう1個は十字消しの泥強プラスのチミチピ2個。おー、いいですね。使いやすくなってますね。これはこれでいいと思います。泥強漏れて、HP も漏れて。十字消し暗闇目覚め対策つけたいときにはいいと思いました。
で、ソニアクレアですね。ソニアクレア冬もらってます。まあ、元のソニアが飛べるからですよね。で、10強は4つが圧縮されたのか。で、HP1 万、ほう。第3属性もらい。スキル3ターンで自分のダメージ上限値上がり、操作時間も2倍をループし、チーム内、これ2倍、1.5 が 2になってるのか。で、チーム内のドラゴンタイプにつき回復力も上昇しますよといった感じで、操作時間回復力のループしますよと。で、さらに自身火力めちゃめちゃ高くなりましたよと。リーダースキルは 2.3 倍半減の5加3。水の2コンボ以上でってなるので、まあ、ミオン系でめちゃくちゃ強いですね。これは、ソニアクレアのスペックはかなりぶち上がってると思う。うん、全然最前線で戦えるようなスペックになったんじゃないかなと思いますね。いいっすね。ソニアクレアめちゃくちゃいいんじゃないでしょうか。落ち込んなしはありますが、まあ言うてでしょうって思いますけどね。うん。悪ない。うん。いいっすね。ソニアクレア、非常に良い。非常に良いと思います、このキャラクター。まあ当たりの部類じゃないですか。武器に関しては水不要、封印2個の無効貫通チーム HP2 個の、まあスキルはそのままなんでちょっとあんまりいいかもしれないけど、水を付与しながら無効貫通つけれる武器としてはめちゃくちゃ強いと思いますね。チーム HP 強化もありますし、かなり、これちょっと PDC 開くか。水付与しながらの無効貫通でしょ。無効貫と水付与しますよと。なんかいっぱいついた。で、ちょっと鬼滅のあれがかかっちゃってるんで。はい。こんな感じですね。チーム HP 強化持ちってなかなか、つくよみがいたか。あとはノルザね。あ、ノルザ強いね。とか。まあ、ノルザか、ほんと、つくよみか、みたいな。ニコ武器ってなってくると、本当にノルザもしくは、ソニアクレアになってくるか。ノルザ強いな。ヘイストもついてる。まあ、こいつ確定攻撃だから、まあ、強いっちゃ強いだろうけど。はい。まあ、そんな感じになってますので、うん、結構強い武器になったと思います。無効貫通武器の水付与として。はい。以上が水属性でございました。続いて、木属性いきましょう。アルダーネ。もうね、強いですよね。この子もね。この子もすごく優秀なんですが、ステアップ5ターンスキルでバインドも回復できるようになってますね。全員派は変わらずか。はい。より回復として、まあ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 、良くなったかなって感じですかね。まあ、バインド、まあ、稀にね、まあ、あれにかな、うん、バインドも回復できたらいいのにっていうのがたまにあるよね。しょっちゅうでもないかもしんないけどもね、バインドたまに覚醒向こうからのバインドとか来るやつがいますからね、どっかの誰かさんとかね。リーダースキルは5か3、35個。まあまあ、回復の2コンボが流行ってないからそもそもって感じですけど、倍率が上がってるね。はい。で、究極進化に関しては、覚醒変わらずステアップし4ターンスキルで76の、エンハンスがつきましたね。回復タイプの攻撃3倍。まあ、デバフの上書きに使えるようになってるよと。まあ、今ね、76にするスキルがね、非常に欲しくなってきてる環境でもありますので、これはこれで使い道があるかもしれないなって思いますね。はい。回復生成も編成によってはかなり役立つんじゃないでしょうか。はい。ステアップもらってます。まあ、アルダーネは相変わらず強いと思います。はい。今でももちろん強いです。で、武器も回復届をもらいました。お邪魔武器としても優秀ですね。で、こちら、お、いいね、これもね。もともとが、チーム HP が1個増えた感じですね。チーム HP3 つにドロキョウ3色プラス強いと思います。はい。アルダウネもまあ当たりの部類でしょうねと思いますね。やっぱアルダウネ起動なハーツのメンバーは優秀っすね。どいつもこいつも。はい。で、続いて、ラスですね。ガールズバンドラスが、チーム HP がついてますね。スキブ封印、チーム HP にこうガドブレ、今大事ですからね。ガドブレ今大事なんでね、意外とありなんじゃないかな、この武器は。って感じですね。で、この本体に、本体は冬つきましたね。冬5色5つ。すごいっすね。火力めちゃくちゃ出ますね。5ターンスキルになってまして、5加3と全員派と盤面76にすると、これスキル内容は変わってないですね。スキルが2ターン縮まっただけか。リーダースキルは全パラメータ5倍の5加3持ってますよって感じか。うん。まあ、火力枠だね。まあ、意外と76スキルって大事だから、もしかしたら出番あるかも。まあ、火力はもう本当にすごく出ると思います。はい。で、エンジェルですね。これも L 字がついてますよって感じですかね。これも同じような感じですね。で、ステアップしてまして、リーダースキルが強化されてますが、まあ、回復の2コンボが流行れば。はい。で、次が、究極進化の形態はステアップと7ターンスキルで、操作時間回復力と 80% 軽減は変わってなくて、これ何が変わったんでしょう。あ、2倍になったらビビたる強化でした。とてもビビたる強化でした。全パラアップついてます。武器は一緒。回復努力をつきました。はい、よかった。はい、武器、こっちは指がつきました。ビビたる強化ですから、まあ地味にありがたいですね。で、イデアルです。冬、もらってますね。おー。
これ3枚で当時ちょっとだけ流行ったっすね。5個ずつ生成っていう感じで。うん、まあ今ではそこまでなのかなって感じですが、上限値も上がるようになっており、まあ5色4つに浮遊持ちなんで火力も高くて第3属性をもらえてると。2.5 倍の、2.5 倍半減、14コンボ必要、ドロップ5億進行につき2加3ですね、ルフィって感じで、50倍。おー、攻撃倍率高いですね。まあ、回復力はあれなんですけど、乗ってないですけど。回復力さえどうにかなれば、意外と悪くないリーダースキルもらってるかもしれないですね。火力はすごいね、本当に君らは。で、武器、5色、これ強いな。5色、チーム回復2個の総数が暗闇完封2ターン支援、全員範3倍か4ターン継続。うん、強い。これは5色武器としてはだいぶ強いと思います。これ武器として持っておきたいですね。暗闇操作化を補いながら回復力も補って火力も補う。ドラゴンタイプ表も地味にね、編成によってはありがたい。で、武器こちらは4色に泥鏡が全色プラスと。これいいっすね。これもこれで強いな。イデアルいいですね。意外とこれは多色編成とかで武器が強いと思いましたね。はい。で、見るですね。スキブ3つ、L 字プラスがこれもついたような感じですかね。変身で、変身後に関しては10強4つで L 字プラスで、まあ火力上がったかなって感じですかね。はい、10強が1個と。まあ L 字もついたので、アシスト無効も解除できるようになったのは偉いかなと思いますね。全部光属性もらってて、5ターンスキルで、軽減と、これは何か変わった、まあ、バインドが回復できるようになってるんだ。はい、そんな感じですね。まあ使いやすさは、上がったんじゃないかなと思いますが、まあそこそこかなって感じですかね。軽減ループをね使わない編成だったらいいかな。いざという時の軽減で使いたい時には便利ですが、まあうん、必須感はそこまでない。はい。で、見る CD、 スキブがついた。おお、スキブがついて、チーム回復2つのチーム HP 強化の指プラ待って、雲待って、3ターン配送。おお、結構モリモリですね。これはいいね。武器としてワンチャンではありそう。いい武器だと思います。操作時間 1.5 倍、10ターン継続も地味にありがたいぞ。で、このスーリアがでかいっすよね。スキブが4つになったと。で、これね、NCR のいい。あのね、まあ全キャラに言えることですけど、だからアシスト無効解除をつけたいんですね、スーリアにね。変身前に持ってないからつけれないのよ。一回 L 字の武器をつけないといけないっていうね、その手間、もう仕様が悪いんですけどね。ずっと言ってますけどね。まあ、スキブ4つはでかい。これ1個増えるだけでも全然違うと思います。スーリアはマジでやっぱ強い。強いのにもう強化もらっちゃってありがとうって感じ。全然強化されなくても強かったのにって感じ。はい。で、ハクに関しては一緒。2A プラスですね。はい、つきました。で、スキルが4ターン無効貫通。これはロック解除がついた。あ、ダメージ吸収も無効化できるようになってますね。はい。なんか増白点って感じ。で、あとは、まあ、特にかな、リーダースキル 2.4 倍半減になってますよ。自己完結偉いですねって感じですかね。うん。はい、まあまあまあ、そこそこリーダースキル 4.8 倍実質 HP はいいと思いますが。で、究極進化の形態は7ターンスキルでダブル吸収無効。これは、一旦縮まったよって感じかな。はい、まあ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 、76リーダーです。そこまでかな。武器はまあ回復力盛るときにはいいかな。暗闇完封回復力盛るにはいいと思います。ただ、この覚醒だとね、あのね、あれがいるんですよ。マーベルコラボの、あのね、X メン、なんだっけ、あいつ。マーベルの、ちょっともう名前がね、出ないんですよ。ちょっと属性順にしよう。もうなんか、出てこないわ。属性にして、水属性なんですよ。水属性、どれ、これだ。違った。これは？あー違うね。これとか、うわー違うな。これは？おーもうどれ？もうどれなのさ。これかな？あのね、これなんですよ。サイクロプスなんですが、あった。これです。これ。はい。チーム回復3つの暗闇完封3ターン閉鎖、これ強いでしょ。はい、っていうことが言いたかっただけ。それだけでした。はい。で、続いて白のじゃあ封印にこの指プラ、まあまあまあそんなにですね。はい、何が追加されたのこれ。スキブが2個になったのか。まあはいって感じですね。で、シビニアは、超つなげ浮遊がな、シリ発動する？シビニアは、超つなげ浮遊をもらってますね。で、2ターンスキルが、6か、なんだ、50% 自傷し、上段下段変化からの上限解放か。
上限解放がついたよっていう感じか。超つなげするんだったらちょっとパズルしないといけないけど、まあそれでも優秀な方ではあるか。 50% 以下強化もあるし、自身のスキルで、まあ敵の先制攻撃とか来ないようなダンジョンであれば、超重力で最近のゲリラ的な感じよ。ああいうところをうまいこと活躍できる場面がありそうって感じ。リーダースキルに関して 50% 以下5倍ですよと、35倍出ますよ、ここでダメージ持ちですよと。うん、シミにはまあなんか主回方面で出番があってもおかしくはないですね。でロシェはまた火力が上がりましたね。 2way プラ、これ何倍出るのこれ何倍出るの君は。2.89 倍が、2個ありまして、で、さらには10強がだから 25×25 があって、さらには 6.25 倍さらにかけますよ。32,625 倍持ってるんですかこいつ。素で火力覚醒第3属性もらってて、6ターンスキルはコンボ加算ついたね。上限値は60億に上がったか。ほう。まあ、使うかって言ったら使ってないんですけどね。スキブがないんじゃなかったっけ、変身前とかに。なんか、そんな感じだった気がするんですよね。ちょっとその辺で使い勝手が難しいな、みたいな感じですよね。まあ、2ターンヘイスあるんですけどね。まあ、火力は確かに出る。火力の出る吸収も攻爆にはなれるんだけども、ちょっとスキブなしっていうのが結構足を引っ張っちゃってるようなところはあるかなって思います。リーダースキルは4個消し、木か闇の4個消し今俺の頭の中にダキ&牛太郎がスッとね顔を出しましたけどね。悪魔タイプの全パラメーターが 4.6 倍、おやおやみたいなおやおやみたいな。君相性のいいキャラ今いるわ。はい、武器に関してはバインド封印2個 2way プラドラゴンキラーこれいいね、2way プラドラゴンキラーでしょ。まあ今ドラゴンキラー活躍してますし、なんかドラゴンタイプの出る1コンボ牌とか来たら面白そうですけどね、こういう手の武器はね。 2way でこれ普通に超重力、まあ今の未知の新生系のダンジョンなんか簡単に攻略するのに 2way をメインとする、例えばまあ天元的な感じ、ああいう編成でドラゴンタイプに対してめちゃんこ火力上げれるので非常にありなんじゃないかな。まあ意外とロシアも悪くはなさそうですけどね。はい、そんな感じになっておりますということで一旦以上ですね。はい、あとはまあ魔法石セットの話とかちょろっとだけ言いますか、ざっくりだけね。石100個プラス新春ガチャ8000円高えって感じですけども、1から7連目はゲーム内の7連ガチャドラのみで、8から14連で、あ、そうか、7連ガチャドラが引ける7連、難しいね。7連ガチャドラが最後に絶対に出る7連ガチャがまず手に入りますよ。で、さらに7連ガチャドラが引けたことによって、おまけで7連もう一回引けるよと言った感じですね。はい、まあ7連ガチャドラ前手に入れちゃったからね、持ってなかったら俺確実に買ってたけど、ちょっと悩ましいかも。8000円はね、ちょっと高いよ。こん中からまあね、ちょっと上の方が出るんならいいんですけどねって感じですけど。はい、でお年玉価格魔法石5個セット160円、まあこれは手出してもいいかもしんないわ。キングゴールドラゴンズとかね結構経験値うまいですし、これはまあ160円なんでね、ジュース1本我慢すれば買えるんじゃないかなって感じですかね。はい、8000円はちょっとどうでしょう。で1日のパズパスダンジョンで黒メダルが手に入りそうですね。10枚とキングゴールドラゴン1体と11周年玉ドラが1体と、はい、うまいですね。まあまあパズパス入ってれば手に入りますので必ず逃さないようにしましょう。黒メダル10枚はありがたいと思いました。今ね黒メダルキャラ増えてきてますからね。はい、ということで以上ですね。正月のキャラクターの話をちょっと今回の動画ではスキップさせます。はい、ランダム始まりますよって感じですね。はい、ということでまあちょこちょこ優秀なキャラはいますが、やっぱりスーリアとか、あとはまあガールズバンド系のリダチェン武器は結構いいかもしれない、出番があるかもしれないなって思ったりはしました。はい、そんな感じですね。はい、皆さんの注目しているキャラクターとかもしいましたら、よかったらコメント欄で教えてください。ではご視聴ありがとうございました。バイバイ。